皆さんの中に今まつげをつけている方はいらっしゃいますか？なかなか難しいですよね。うまくとつけないと取れてきます。そういう歌を歌いましょう。キャロライン・チャロンプロップ・キャリー・パンカムに捧げます。何も見えない、何も見させてくれない、僕の目の上のまつげ取れかけているからなのか、ベッドに置いていた初めて買った黒いまつげ、きっとあのパミュパミュがつけまつげ人口を増やしたせい、思春期にせい、男性から女性に変わる道を探していた、道を探していた、汚れもない汚れもない、遠ざかる友達の背中、遠ざかる友達の背中、そして親の涙、本当の幸せを教えてよ、外れかけろまつげ、今もよし。マンションの階段の踊り場に転がっていた、あの片方のまつげは紛れもなく僕の名の歌、ギターも弾いている鈴木秀則子として迷子になりました人生、これは性転換なのか、性思春期に性男性女性に道を探していた、道を探していた、汚れもないままに遠ざかる友達の背中、遠ざかる友達の背中、そして親の涙、幸せ教えてよ、外れかけろまつげ、激烈ワンモアタイム、思春期セイ、say say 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 sayキャリーパミュパミュって言えたよ、外れかけろまつげ、まつげまつげまつげレディオ、ありがとうございました。続き劇場のやとワンパクゴリラの皆さんでした。ありがとう、ありがとう。どうもお疲れ様でした。